正直精神科に通っていた時はこんな風に思っていました。こんにちは。適応障害を経験して一度は社会からドロップアウト、今では独立して心の先生の活動をしているタケと申します。今回は僕約3年前ほどに適応障害を経験して精神科に通っていたんですよ。その時の正直な気持ちというものをお話ししていきたいと思います。そもそもあなたは精神科、心療内科っていうような心の病に関することを扱っていただいている病院って通ったことってありますか？もしないという方は、そもそも精神科っていう場所がどういう雰囲気なのかとか、私は別に関係ないかな、あんまりそういうところには通いたくないなって、ちょっとね敷居が高いように感じていらっしゃる方もいるんじゃないかなって思いますので、まずは精神科っていうのはどういうところなのかということをお伝えさせていただいて、その後に実際に僕がどんな気持ちで精神科に通っていたのかということをお話ししていきたいと思います。今何か心のことで悩んでいたり、人間関係のストレスがあったり、お仕事で悩んでいる方はぜひ参考になると思いますので、動画をご覧いただけると嬉しいです。はい、ということで今回は僕が実際に通っていた体験談から、その精神科の雰囲気であったり通いやすさみたいなものであったり、じゃあどういう人が精神科に通うのってことをまず簡単にお伝えさせていただこうと思います。まず雰囲気なんですけれども、これははっきり言って普通の病院と変わりません。まあ、あなたも例えば内科とか皮膚科とか整形外科とかって通った経験ってあるんじゃないかなって思ってるんですけど、そのような病院とほぼ変わりはなかったかなというふうに思います。強いてあげるのであれば、結構ねこれって全国的に共通してるのかわからないんですけど、結構心療内科とか精神科って通う人に対して数が少ないという特徴があるみたいなことを聞いたことがあって、だいたい2週間から1ヶ月ほど初診の予約にかかるところとかもあるんですよね。だからそこはご自身の近い病院がどのくらい待つ必要があるのかとか、どういう人が運営してるのかっていうことを自分自身で調べておくことはとても大切かなっていうふうに思います。僕がこれまでご相談に乗らさせていただいた方の中には、やっぱり初診までに1ヶ月予約にかかりましたとか2週間かかりましたって結構ね全国の方から僕ご相談受けるので、結構全国共通なのかなって思ってるんですけど、もしあなたの経験とかがあったらぜひコメントで教えていただけると嬉しいです。で、今もちょっと動画でお伝えさせていただいたように、精神科という名前と心療内科っていう名前の病院があったりもするんですよね。その違いについてちょっとだけお話ししようと思います。簡単に言うと、精神科っていうのは心の症状とか心の病気を専門としていて、心の病気そのものを治療するところのことです。例えば落ち込みとかイライラとか落ち着かないなどの気分の症状とか、眠れない、寝すぎてしまうっていう睡眠の症状とか、幻聴や幻覚といった精神症状も入りますし、こだわりや物忘れが激しいといった認知症も入りますし、僕が実際に通っていた適応障害やうつ病というような気分障害などの心の診療も行っています。じゃあ一方で心療内科とはどういうところなのかというと、心療内科は様々なストレスが原因で体に症状が現れる症状を扱う心療科というふうに言われています。吐き気や頭痛や強い動悸、下痢、腹痛、血圧が高くなるといった、このような体の不調の背景に心理的なきっかけやストレスがある場合は、心療内科を受診することが好ましいというふうに言われています。どちらに通えばいいかわからないという場合は、事前に電話などで相談するということもいいと思いますし、精神科も心療内科もどちらとも併設しているという病院があったりもしますので、そちらを受診してみるということもおすすめです。はい、なので精神科や心療内科の雰囲気というものは普通の病院とあんまり変わりはないですし、心の病というものも自分が弱いから悪いからなるものというわけではなくて、誰にでも起こりうる心身の変化なので、精神科や心療内科を受診するということは何も弱いことでも悪いことでもないので、ちょっとでもストレスとか人間関係とかお仕事でうまくいかないことがあって心理的に悩んでいるという場合であれば、気軽に早めにご相談されるのがいいんじゃないかなっていうふうに思います。そして各言う僕も約3年前に仕事とか人間関係で疲れてしまいまして、適応障害というふうに言われた経験があるんですよね。その時に僕は心療内科に通っていたんですけれども、その時の正直な気持ちというものをお話しさせていただきたいと思います。じゃあ僕がその心療内科に通っていた時の本当の気持ちをお伝えして、あなたの何の役に立つのかということはちょっとね今の僕にはわからないんですけども、何か参考になる部分があれば嬉しいなというふうに思ってこの動画を撮っています。僕が心療内科にだいたい月1くらいで通っていたんですけれども、その時の通院日の日の気持ちというのはどんな風だったのかというと、不安と憂鬱な気持ちが正直ありました。というのも、最初の診察というのは確か10分20
20分30分と長い時間があった気がするんですよ。ごめんなさい、これもちょっと3年前なので曖昧なんですけれども、要は最初は少し長めにあったってことです。で、次の2回目からは約5分くらいの診察になるんですよね。僕の場合はなったんですよ。なので僕は当時仕事のこととか人間関係のこととか自分自身の性格の気質的なことで悩んでいたんですけど、結局それを相談する場ではないですし、自分の悩みというものを整理してサポートいただける環境でもないので、あ、行って何話そうかなとか、どういうこと聞かれるんだろうなっていう不安と、ちょっと将来どうなるんだろうって憂鬱な気持ちが正直ありました。でね、今自分の仕事のこととか人間関係のこととかで悩んでいて、それを相談する場所ではないというふうにお伝えしたんですけれども、これは病院とかその先生が悪いと言いたいわけでは全くないんですよ。ここは勘違いしないでお伝えしたいです。現代のその医療機関であったり病院であったり病院の先生というのは、私たちが適応障害なのかうつ病なのかパニック障害なのか、はたまたそれとは別の精神的な病なのかということを診断して、その後の医療を提供するということが医療の役割なわけなんですよ。なので、ここを勘違いして自分の悩みを打ち明けられるんだとか相談をできるんだって思ってしまうと、その期待を裏切られたような感じがして、患者さん側、私たち側が心を閉ざしてしまったりして、悪化にたどることとかにも実はつながったりするんですよね。なので現代の医療機関の役割というものをしっかりと理解しておくということはとても大切だと思います。特にこれは心療内科とか精神科と呼ばれる心の病に当てはまるものなので、ぜひお伝えしたいなって思うんですよ。なぜかというと、例えば風邪とか骨折とかだったら、私たちが努力する必要のあるものって何かありますかね？ないですよね。もし風邪だったら処方されたお薬を飲んで休養をとっていれば、まあ、基本的には良くなると思いますし、骨折だったらもしかしたらリハビリとかだったら私たちが頑張ることも必要かもしれないんですけれども、じゃあその治療の過程とか手術中とかに私たちが頑張る必要があるのかというと、そうではないですよね。専門家の方が専門的な知識とか技術を提供することで基本的には良くなりますよね。でも心の場合は実はそうではないんですよ。もちろん精神科医の方であったり心理カウンセラーの方といった心の専門家の方はいらっしゃると思うんですけれども、その専門家の方だけが頑張ればいい、私たちは何も努力を要する必要はないということではないのが心の病の複雑な部分なんですよね。だから僕もね、当時心療内科に通っていたんですけれども、これ結局は自分で向き合う必要があるなってことに僕は当時運よく気づいていたので、ちょっとね、心療内科に行っても何喋ればいいんだろうとか、また形式的な質問に答えて会話をする5分になるんだろうなって思ってしまっていたので、ちょっと憂鬱と将来に対する不安っていうものがあったかなっていうふうに思います。はい、ということで今回は元適応障害当事者の僕が当時病院に通っていた日の気持ちというお話をしていきました。もしかしたらこの動画を見ているあなたは将来が見えない、もう何もしたくない、どうでもいい、会社で働くのが憂鬱、人間関係が辛い、このような思いがあってこの動画をタップしてここまで見てくれているかもしれません。僕も一度は適応障害になって社会からドロップアウトしたような感覚があって、毎日不安と焦りを抱えながら東京のワンルームの暗い部屋で毎日泣いていたので、気持ちは少しはわかるんじゃないかなっていうふうに思っています。でも安心してほしくて、あなたはもしかしたら今自分は心が弱いのかなとか、みんなと同じことができない自分はこの先何やってもうまくいかないのかなとか、誰からも信頼されないのかな、人間関係が築けないのかな、仲間ができないのかなって、もしかしたらそういう自分だけが真っ暗な出口の見えないトンネルの中で一人でうずくまってるような寂しい気持ちとか辛い気持ちがあるかもしれません。でも本当に大丈夫で安心してほしいんです。なぜかというと、そのような気持ちって僕もめちゃくちゃあったんですけど、全て乗り越えてこうやってお話をすることができているからです。でね、それはタケさんの話でしょって思ったかもしれませんが、もちろん僕だけではなくて、僕の講座生の皆さんも自分のことが大嫌いとか、母親との軋轢があって50年以上悩んでいるとか、20代で仕事を10社以上続けることができなくて変えてきたんだけど、今ではやりたいことを見つけて仲間もできて独立してっていう変化を皆さんされてるんです。だからね、あなたに伝えたい。もしあなたが今人とは違うとか、自分だけがどん底にいるんじゃないかとか、前に進めないな、鬱っぽいな、適応障害になってしまったって、そういうことで悩んでいるなら、それはあなたが人よりも頑張ってる証って伝えたい。それはあなただけの魅力とか能力とかやりたいことが見え始めているサインだってことに気づいてほしい。人生を変えるきっかけを掴みかけてるよってことに気づいてほしいんですよ。あのね、ある日突然やりたいことが分かるとか、人間関係がいい人と出会えるとか、いい職場に出会えるって思ってる人がいるかもしれませんが、これはね、もう絶対的な間違い。そんな都合のいい話は厳しいですけどないんですよ。じゃ
じゃあどうすればいいかっていうと、もうね、今目の前のことを一生懸命に取り組むしかないんですよ。取り組み続けた先にしか、あなたのやりたいこととか関わりたい人と出会うということはできないんです。でもね、あなたはめちゃくちゃ頑張って一生懸命生きてきて、目の前の人との関わりを大切にし続けているからこそ、今ね、挫折を経験してるんですよ。その挫折の種類というのは、もしかしたら適応障害かもしれない、仕事の成果が出ないということかもしれない、一生懸命人に向き合った、人にアタックしたのに信頼関係を築けなかったということかもしれない、その信頼関係を築いた相手に裏切られてしまったということかもしれないです。でもね、その経験をしているあなただけが、人として一回り成長することができたり、魅力的なあなたになったり、やりたいことに挑戦できるきっかけとか行動力を身につけることができるんですよ。だからね、安心してほしい。今適応障害をうつで動けないとか、自分のことが大嫌いで将来が見えないって思ってるあなたは安心していいよ。それはね、あなたが一生懸命これまで生きているっていう証だから。そういう人はこれから先努力ができるから、自分に向き合ったり悩みから目をそらさずに前に進むことができるから、安心していいよ。もし自分を本当に変えていきたい、人と関われる自分になりたい、やりたいことで生きていく人生を実現していきたいと思った方は、現在ありがたいことに1800名以上の方がご登録いただいているこちらの公式 LINE をぜひ追加しておいてください。こちらの公式 LINE では、元適応障害の僕が行動できない、継続できない、人と関わるのが怖い、心が弱い、このような悩みを解決して今現在まで挑戦を続けることができるようになった過程やノウハウを全て無料で配信しています。今登録していただくと、制作費10万円相当の心のお悩み完全解決動画というものを無料で受け取ることができたり、公式 LINE 内でしか開催していない無料のセミナーや特別な勉強会なども開催しています。心が弱い、行動できない、継続できない、自分のやりたいことがわからない、人と関わるのが怖い、このような悩みをこれを機に本当に解決して、なりたい自分を本気で実現していきたいという方は、ぜひこちらの公式 LINE をご登録しておいてください。はい、ということで今回も最後まで動画をご覧いただき本当にありがとうございます。このチャンネルでは、元適応障害で一度は社会からドロップアウトした僕が、今では独立して心の専門家として経営者として成長や挑戦をしていく過程を全て発信していきます。あなたもこれから何か挑戦をしていきたい、自分を変えていきたいという方はもちろん、今何か挑戦をしていてもがいている、うまくいかない、孤独で悩んでいる、そんな方もぜひチャンネル登録をして一緒に成長していけると嬉しいなっていうふうに思っています。もしよろしければチャンネル登録、高評価、コメントという形であなたのお気持ちを教えていただけるととても嬉しいです。僕は物が溢れている現代では、私たちの生き方とか幸福度とか人とのつながりとか考え方、心の知識というものが私たちの人生に最も幸福を影響を与えてくれると確信をして、この活動を行っています。僕自身も元適応障害の状態から挑戦して、今心の専門家として経営者として成長しようとしている過程を、あなたの変わるきっかけとか成長につながるようにお届けさせていただきたいと思っているので、ぜひ少しでも応援してもいいよって思ってくださった方、共感してくださった方、私も一緒に変わっていきたい、仲間になっていきたいと思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントという形であなたのお気持ちをぜひ教えていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。それでは今回の動画も最後までご覧いただき本当にありがとうございます。本当に皆さんの一つのコメントや一つの高評価、チャンネル登録というものが僕の力になっています、励みになっています。いつも本当にありがとうございます。なので僕もあなたに何か気づきとか学びをお届けできるように、これからも頑張っていきますので、ぜひ一緒に生きていこう。いつも皆さん本当にありがとうございます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。